神社ですね。完全に倒壊してます。倒壊してるのと、なんか池みたいになってます。ここ水が溜まりやすい場所になって崩れたんですかね。なんか書いてますね。なんて書いてるんでしょう。あー、なんか川ですかね。炭焼き小屋みたいな。落ちてます。まあ鳥居の先に何がということなんですけど、でちょっとね、この先にも祠が、阿修羅観音ですかね。結構あの顔が、手が、ですぐそこの先にも左翼らしき建物が、残ってます。比較的新しいというか、学校かな。学校ですね。あんなところに学校が。走り禁止になってますね。もう言うほど公衆電話。
学校ではなそうですね。でもなんか管理棟みたいな。ああ。なんか宿舎みたい、宿舎か。あ、デイサービスセンター。やってないデイサービスセンターですこんな山の中にもポツンと遊歩道の遊歩道もね閉鎖されてちょっとなんか謎な感じですけどもうこういう場所もあるということで辻公園ですね辻公園あ砂時計ロケ地砂時計映画あキャンプ施設もとしても利用されてたんですね200名以上は1000円テント張り1泊1500円薪1足200円いつの時代なんでしょうねえー、今日はこんな感じでお送りいたします。中身のない内容ですけど、いつも。まあ、まあ、こういう場所もあると、思っていただけたらなと。ちょっと謎と、謎ですね。ありがとうございました。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから。フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏番スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏番スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。